僕が最も得意とする、はい、ちょっとハードめな、バッキングサウンドです。バッキングサウンドの中でも最も歪んでる部類には2番目に歪んでるぐらいの感じですね。大きくこう世の中でジャンル分けされてるものの中で 2,3 番目ぐらいにはちょっとだんだん下がってきたんですけど、はい、僕らがその最も愛してる音楽がやっぱりその90年代ぐらいから出てきたパンク、西海岸のパンク、メロディックパンク、メロコアとか呼ばれるところなんですけど、ジー・オフスプリングっていうバンドがいて、で西海岸のバンドのギタリストたちはみんなメタル、ハードロック、ヘビーメタル、スラッシュメタルっていうのがバックボーンにあって、なんでパンクサウンドなんですけど深く歪んでで、刻みとかがすごいスラッシーなものが入る、でドンシャリでみたいな、そういうところで僕ももともと全く一緒で、そのメタルから入ってで今パンクをやってるっていうところもあって、でそのメタリックにも行くし、でパンクのそのこうパワーコードを鳴らした時にその気持ちいいところも出る、でもちろん刻みはローが出るっていうところで、このバランスにしてあります。ミュートをズンっていった時にローが膨らみすぎない限界のところを狙うっていうところですね。例えば今で言ったら、多分これ以上いっちゃったら割れるんですよね。セッティングはアンプのつまみでと、そのこっちのペダルのローのつまみの兼ね合いにはなるんですけど、あともちろんこのギターの歪み、ピックアップの歪み具合とか、そのギターのボディの特性とかにもよるんですけど、それが自分の耳で感じて、その例えば今日だったらこのジャズコーラスの受け切れるとスピーカーが割れないとか、そのブーってこう行き過ぎないところの限界までローを出してると、やっぱそのミュート行った時にすごく気持ちいいので、それはすごい大事ですね。結構歪みは上げてる感じですね。だいぶ上げてなんですけど、そのハウリングしない、ギリギリのところといいますか、ただ結構これ今そのドラムに対してやってったら足りないぐらいのボリューム感なんで、実際そのドラムに合わせて音を作るときは、もうちょっとそのピーってこうミュートしたときにピーとか、割と初心者の頃はなりがちなんですけど、弾きませすぎると、それが起きないギリギリのところまで、ソロは作るといいと思います。ドラムとかそのベース、実際にバンドのアンサンブルでやる中ではもうちょっとボリュームが上がってこないとしんどいんで、それに合わせて歪みは多分下げて大丈夫だと思います。実際音量が上がればその分歪みも増えてくるんで、これは割と自分一人で練習できるぐらいの音量に一番気持ちいいソロの歪み具合になってます。音作りのその今の決め方をフィードバックのとがいかに気持ちよく出るかっていうところで原因を決めたんですけど、実際ペダルでフィードバックをさせようとすると、やっぱフィードバックより先にハウリングになりがちで、ピーってなっちゃうとやっぱり
非常によろしくないんで、そこをすごいシビアに決めました。でやっぱ角度とかもすごい大事なんですけど、やっぱフィードバックっていうのは真空管のスタックのアンプの醍醐味だと思ってて、で割とそのまさにマーシャル真空管のスタックアンプとかだと出しやすくて、でジャズコとかだとこのトランジスタ特有のちょっとハイのピーキーなところがあるので、とってもそのフィードバックは作りづらいんですけど、今みたいにセッティング次第ではもう真空管のほんとスタックアンプそのもののようなフィードバックがこれでも作れるぜっていうところで、はい、やってみました。ミッドとバイオンがすごい気持ちよくて、多分ね、ほっとかれたらいつまででもこう弾き続けてしまうんじゃないかっていうところがあるぐらい気持ちいい音がしてるんで、であとやっぱコイルタップしてみてシングルっぽい音にもすごい合いますし、これは使えるなと、使えるし気持ちいいぞというところでしょうか。アグレッシブなリードギタリストには向いてるんじゃないでしょうか。でも僕はだいぶ今回はバッキングを12時リードを3時とかで原因を作ったんで、もうちょっと控えめなバッキングをだったりクランチを作る人にも向いてると思います。とにかく太くて今までのディストーションにあったトランジスタ感というか、そういうのが少なくてすごい本当ライブとかでもきっと使える音なんだろうなと思います。めっちゃマニアックなんですけど、僕の初めてのエフェクターがすでにボスだったんですけど、中2か中3ぐらいの時に20年ちょい前で、さらにその時の現役じゃなくて中古で、DF1 だか2だかですね、ディストーションフィードバッカー、はい、2ですね。めっちゃすごかったですね、あれ画期的でしたね。踏むとポーンってなって、しかもフィードバックもサスティンなのかフィードバックするのかで選べるみたいな具合をミックスできてるつまみで、それが最初のそれが最初の1試合やったんでそれ以降のボスは色が青いっていうのでコーラスが欲しかったんですけど、間違えてコンプレッションサスティナーを買いました。 CS3 ですね。あと池部の新年バーゲンに超並んで、そこで結構安い値段で CS2 と3、あ、CS じゃない、CE コーラスアンプサンブルの2と3は買いましたね。高校の時やっぱ一番使ったのは、もうこれはもうみんな俺ら世代はみんなそうだと思うんですけど、やっぱりメタルゾーンですね。当時高校生だったんで、フリケンシーとかわかんないぞっていうでもなんとなくこここんぐらいにしてこここんぐらいにすると、めっちゃ好きな音するぞって、多分それはおそらく800、600、600から800ぐらいをフリケンシーで選んでミッドをちょっと削ってるところなんですけど、なんかつまみこうするとちょっと気持ちいいぞみたいのをなんか意味もわからずちゃんと耳で発見できてた感じがいいっすよね。ターボオーバードライブも持ってて、ターボオーバードライブめっちゃ使ってました。あれも太いんで、まさにでもこの DS1X に近いというか、ジャズコにかまして、しっかり真空管アンプっぽい音が作れるっていうので、あとはポール・ギルバートが当時使ってたと思うんですけど、そういうのもあってこれ間違いねえだろうみたいな、なんでターボオーバードライブと、あとマーシャル使える時用に SD1 もなんか手に入れて結構使ってましたね。じゃあ台数で言ったら結構、そうですね、歴代で言ったら一通り乗りこなしてきたと思います。これはだいぶ長いこと使ってたと思うんですけど、ノイズサプレッサー NS2 ですね。 NS2 はやっぱり割と日本の方より海外の方も容赦なく使いますよね。アベンジド・セブンホールド、イングベー・マルムスティーン結構入ってて、やっぱ当時その使い勝手のいいノイズサプレッサーというともうそれ一択だったっていうのもあり、で僕もやっぱりこういう音作りなんですごい歪みを多くするんで、ノイズサプレッサーはマストでしたね。見た目めっちゃ好きなんですよね、すごいいい感じで、でやっぱりなんか日本人だとなんか外国産に憧れちゃうみたいなところが多いと思うんですけど、でもなんかで海外のアーティストとか見るとでも本当にもうボスゴリゴリ並んでて、ルックスよし音よしコスパよしですね、日本を代表するブランドだと思ってます。